はいどうも、Mモータースバンブーです。今回は最近買ったものたちを紹介したいと思います。その前に一つ残念なお知らせがあります。こちらをどうぞ。残念なお知らせがあります。このベッセルの電動ドライバー壊れました。まだ4ヶ月しか経ってないのに、ちょっとね固く締まってたネジをフッてやったらバキッてって壊れました。確かに手回し10ニュートンメートルって書いてありましたけど、10ニュートン一瞬ですね。一瞬スナッポンのあのこういうタイプの電動ドライバーありますけど、もうあれはもうグリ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 って大丈夫です。これはダメでした。残念。普通のドライバーとしては使えます。でも電動は使えません。それじゃあ早速バラしてね、原因を探ってみたいと思います。と言いたいところですが、6ヶ月間保証がついているので保証に持っていきます。次また壊れたら分解してみましょう。ダメ、動かない。はい、というわけでベッセルの電動ドライバーが壊れた件ですけれども、はい、保証で交換してもらいました。さすが日本メーカー、素晴らしい。ということで新品に変わりました。はい、では買ったものを紹介していきます。まずこれ、アストロプロダクツのカッティングマット M。 まあ単純にカッターナイフ使う時の土台です。いろいろ切ったりするんで、そんな時に役立つと思います。次にアストロプロダクツのドリルソーセット。これはですね、穴を開けた後横に掘り進めることができるドリルです。このギザギザが横に掘り進めるときに削ってってくれるので、穴を開けた後穴をこう広げたりとか横に行ったりとか、またまたこうやって切り抜いたりとかできるやつです。電動ドリル、充電式ドリルドライバー、充電式インパクトドライバーに対応してます。 3mm、6mm、8mm です。対応素材は鉄 3mm まで、アルミ板、木材、建材、耐久性が分かりませんが、そこそこ使えると思います。次はこれ、 GoPro Hero 9、 これを買いました。まあ本体大きさこんなもんです。まあレビューは他の動画がいっぱいあるので、そちらを見てください。ここにマウントの足がつきました。首からかけるネックマウントも買いました。今まではこのパナソニックのアクションカメラ使って頭につけて撮影してました。 GoPro さん、なかなかいい感じの頭につけるアダプターがありません。ネックアダプターと、あとこれ、帽子にアルミの板をリベットで留めまして、でそこにマウントの土台を貼り付けまして、はい、それで本体にマウントをつけて、ここにこう装着するわけですよ。そしたらこれをこうします。はい、どうでしょうか。ただいま GoPro からお送りしております。そしたら続きをやっていきます。次はこれ、
ディーンのツールポリッシングクロス、工具を拭くだけの布、1090円。大きさはこれかな。試しにスナップオンを磨いてみましょう。動画でわかるかどうかわかりませんが、表面が結構汚れてくすんでます。では早速こう。なるほど。やっぱ汚れはしっかり落ちますね。輝きを取り戻しました。まあ磨くためのものじゃないので傷は消えないですけど、汚れは取れます。ディーンでした。最後はこれ、スリーピークスの模型プロニッパー。これプラモデル用、一応プラモデル用になってますけど、真鍮線や銅線切れます。今回はこの結束バンドを切るために購入しました。では行ってみます。ほうほう、ほう、これは気持ちいい切れ味が。すごいなんか滑らかに切れます。しかも切断面が、断面をまっすぐに切れます。結構パワーありますね。厚みがあるとこでも切れます。ここはこうなるべく平面にしてあるんで、切った時の断面が平面になりますね。プラスチック、プラモデルなんかこうバリ取るのに適してる作りになってます。そしてこのプラスチック製のバネ、ノーマルオープンですね。このシリーズで模型プロプラスチックニッパーっていうのがあるんですけど、それだと真鍮線や銅線を切ることはできません。このプラスチックバネの耐久性はなんとコイルバネの10倍らしいです。メイドインジャパン。ということで最近買ったものの紹介でした。最後まで見てくれたあなたのことが大好きです。1ミリでも興味があればチャンネル登録よろしくね。それではまた遊びましょう。バイバーイ。